ピトリアム、ピトリアム。バカバカしいやつ。シャスティフォル、はっ！バカバカしいやつ。
シグマを勝利へ導く。これからだ。バカバカしいやつ。受け取れ。始まりもほんの挨拶代わりだ。魔力がみなぎっている。やるな。ゼルドリス様に剣を教えたのは私だ。だが調子には乗るな。無傷だ。借り物の器ではそれが限界か。ユドシエル。
めたらどうだ。もう諦めたらどうだ。エクスターミネイトレイ。俺に勝てると思うか？エクスターミネイトレイ。エクスターミネイトレイ。マーリンさんと同じ魔法、しかも特大。マーリン殿の魔力をこれほどまでに上回るというのか。エスカノール、隙を見計らって神器の元へ走れ。え、無理無理無理ですよ。どうしたどうしたどうした。エンチャントインフィニティ。直撃した。さすがマーリンさんのインフィニティの前には最上位魔人も刀なしですね。では今のうちにリッタを。あWe'll be right back.
こいつは絶対敵に回したくないな。種さえ分かればおしゃぶりのやめアブソリュートキュン、うん、またかどこから攻撃を仕掛けて、うんうん、今この空間内には貴様らの呪文詠唱と攻撃動作に自律的に反応攻撃する雷と風の魔力が無数に踊り漂っているのだ。それらは我が無限の魔力によって生み出され続ける。何なんだこの無茶苦茶な魔法は。自分でもわからん。二種の属性攻撃魔法に透明化、感知負荷、自動追尾とインフィニティを即席で掛け合わせたのでな。反則だろ。最上位魔人が人間ごときに屈辱を。あってはならんことだ。何がおかしい。レゾラン。マリンさん。ほう、それが本体の姿か。ずいぶん可愛らしいな。貴様もあのアーサーとかいう小僧と同じ運命をたどるがいい。最上位魔人に歯向かったことを地獄で後悔しろ。貴様の意志はもはや我が虜。そのまま言葉を返すぞ。なぜ？貴様が憑依してくることなど想定済みだ。最高神の祝福の上に精神強化を施した私に取り付くことができるとでも？まだ事態が飲み込めていないようだな、愚か者め。さあ、たっぷりとアーサーの恨みを晴らしてくれ。
勝った！長きに及んだ聖戦に終止符を打ったのだ！我々は勝ったんだ！血の飲めば100年長生き、全部飲めば永遠の命だ。泉を守ってるの。あなたのような族から見た。あなたたち人間に別れとも言わないわ。あなたは何が目的で命の泉を求めるの。バンが奪いに来たのが命の泉じゃなくて私だったらよかったの。私すごく嬉しかった。住人になっちまうところだったぜ。ここに来て何十年、いや何百年立ち上がった。団長どこだ、答えろ。みたいな場所から一緒に脱出しようぜ。
シグマを勝利へ導く。受け取れ。魔力がみなぎっていく。ああ、マジいい加減しつけえぞ。もう何十年戦ってると思ってんだ。俺は太刀を探してる途中なんだ。つうか、さすがにネミ。ああ、なんだよこいつ、マジで俺に懐いてんのか。団長、早く一緒に帰ろうぜ。向こうじゃみんながお前のために踏ん張ってんだぞ。それに俺は大事な女に早く会いてんだ。俺もさ。今のあの竜野郎はどこに。ここにいたのかよ。よう相棒、気分はどうだ。ひょっとして向こうに戻る方法も知ってんのか。あ、バカだね。戻る方法も知らねえまま無謀に突っ込んできたのかよ。じゃあねえだろ、お前一人こんなところに放っておけるかよ。持つべきものはバカ立ちだな。時間はたっぷりあるんだ。ああ、じっくり考えるとしようぜ。
残念。はっ、うわっ、こいつは分かっているようだな。野生の勘ってやつか。やっぱダメか。団長、いつものバカ力はどうしたんだよ。俺はあくまでメリオダスの感情、魂みてえなもんだ。煉獄から脱出しようにもお前の足手まといになっちまう。だったら俺がおぶってやるよ。親父の呪いで俺は死ぬたびに本体から引き剥がされ煉獄に囚われてきた。目的は一体何だ。親父の望みは俺を後継者にすること。そのためには俺の感情は邪魔だからな。なるほどな。にしてもお前もよく生身で煉獄に耐えてこられたな。何度諦めそうになったか分かんねえよ。けど今じゃ眠れるようにまでなったぜ。なあバン。ああ、お前はすごいよ。急になんだよ。サンキューな。マーリンが団長は魔人王に捕まってるとか言ってたから、てっきりどっかに閉じ込められてると思ってたぜ。まあ最初は親父に監禁されていた。俺が煉獄の脱出口を探し出して
本体に戻ろうとしていたからな。でも結局見つけられず、脱出を諦め絶望し、化け物になった俺に安堵し、放り出した。放り出したところで、さまよううちに偶然脱出口を見つけて逃げちまう可能性は考えなかったか？確かに、外に放り出せば脱出される恐れはない。つまり煉獄からの脱出口は親父の手元にある、そういうことか？試してみる価値はあるんじゃねえか？さてさてさて、脱出ミッション開始といきますか。
行こう、シャスティフォル。はっ！メイドの土産にな。心配すんな。メイドの土産にな。楽しいな。
度こそ守ってみせる。もうこの争いに終止符を打とう。逃がさない。今度こそ守ってみせる。今度こそ守ってみせる。もうこの争いに終止符を打とう。
次。シャスティフォル。はっ。もうこの争いに終止符を打とう。
せやがれ。今度こそ守ってみせる。蹴りをつけようぜ。あんたにもう勝ち目はねえ。エッチは上がり、ついでにもう一匹。やっぱあいつの肉が一番うめえよな。
煉獄を耐え抜いた経験はお前の肉体と精神に爆発的な変化を与えてる。向こうに戻ったらみんな驚くぜ。ああ、実感湧かねえが、まあ実界と互角にやり合える程度にパワーアップしてくれてると助かるんだがな。てめえ何を笑ってやがる。さてさてさて、俺も煉獄に来てよくわかった。ん？お前の力はやっぱとてつもねえってよ。煉獄の炎と氷ですら傷を残すことのできねえ俺の体にこんな勲章をつけてくれたんだ。団長こそ元の体に戻りゃ敵なしだろうが。何者だ？その質問そのまま返すぞ、異形の者どもよ。先ほどお主ら向こうに戻ったらなどと聞き捨てならんことを言っていたな。まさかとは思うが、こことは違う世界の旅人では。まあそんなようなもんだ。やはり今こそ一体何も…我が名はワイルド。生き別れの弟を探し求めさまよう戦士よ。どうか師匠。え、だからワイルド。生き別れの弟を探してるって、それってホークのことだよな。ホーク？はて、弟の名はマイルドだが、確かに弟が姿を消したのは生まれたての頃。己の名を覚えておらずとも不思議ではない。まさかお主たち、私にそっくりな弟前を知っているのか。そっくりも何も間違いようがねえというか、生き写しというか。バーこれは腹を壊した時のホークのうめき声。
へえ、この家を全部一人で。人に見せるのは今日が初めてだ。これぞ我が会心の策。しかしよく作ったね。何、暇だからな。うわ、すっげえ座りづれえし。まあ、それ置物だろ。暇でもここまでやる。何、暇だからな。飲みなさい。秩父院の尻のイボから作ったイボ茶だ。秩父院？尻のイボ茶。煉獄の味だな。ツッコミが追いつかねえ。もう800万年以上前にもなるか。我が弟マイルドは生まれてすぐに魔人王にさらわれ、挙句この世界とは別の地に飛ばされたのだ。マイルド！ホークがブリタニアで目覚めたのが16年前。向こうの1分が煉獄の1年だとして、大体計算は合ってるか。しかし、弟が別の世界に飛ばされた理由は未だに。魔人王が息子である俺を監視するためだ。何？そのためにホークを選んだのは間違いね。のバンドのマイルド、いやホークのこと、もっと聞かせてくだされ。さぞや立派にたくましく成長したのだろう。てめえの想像とかけ離れていたことがショックすぎたんだ。おい、袋、過去級には袋だ。ああ、どこだ。悪かったな、つい正直に話しすぎちまって。やっぱ想像の弟と違ったらがっかりするもんなのか。ショックにはショックであったが、どれだけ想像と違えど、違う道を歩もうとも血を分けた兄弟だ。私にとっては可愛い弟に他ならない。そうだな。
俺はかつて次期魔人王候補と呼ばれ、実界を盗撮していた。本当は嫌で嫌でしょうがなかったけどな。女神族とのいさかいをくだらねえと思いつつも、魔人族のリーダーとして戦いに明け暮れていたんだ。ゼルドリスはそんな俺を恐れながらも慕ってくれてたよ。バカがつくほど真面目で正直なやつで、魔人族のために剣を振るい続けた。正直、俺はなんであいつがそこまで必死になるのか理解できなかった。そんな時さ、エリザベスと出会ったの。俺の世界は一変した。大切なもののいる喜び、大切なものを守りたい気持ち。俺はやっと弟を理解した。あいつにはとっくにいたんだ。守るべき大切なものが。ほとんどの魔人族が大した理由もなく他種族と争いを起こす中、ゼルドリスは恋人を守るため非情な処刑人として戦うことを自ら望んだのさ。間違いない奴だ。それにしても呆れるほどめめしい奴よ。やはり感情は我が息子には不要なものだ。こいつが魔人王、でかすぎんだろ。奴はこの世界の生物をむさぼり食らうことで力を得て肥大化し続けている。親父。なるほど。
その珍獣が案内役か。そしてここへ来たということは扉の存在に気づいたというわけだ。行こう、バン殿。ミリオダス殿、我が弟の元へいざ。押し通る魔人を。おいやー、ここはワイルド。言ったはずだぞ。決して貴様を向こうへは戻さぬ。